おはようございます。今日は移動日です。今ね、ラオスのパクセイという町にいるんですけれども、今から、車とそれから船を使って、シーパンドンというところに行きます。で、ちなみに今これ撮影してるのは泊まってる宿なんですけれども、すごい快適でした。まあね、結構おすすめです。ちなみに部屋はこんな感じですね。まあ非常に清潔に保たれていて、個人的にはすごいおすすめです。非常に良かったです。宿代はですね、2泊で10万切符でした。だから1200円ぐらいか。いいですね。はい。今はですね、シーパンドンへ行くためのね、ピックアップの車を待っています。一応集合は7時半、午前7時半っていう約束になっています。ほぼ時間通りにピックアップが来ました。ちなみにシーパンドンっていうのは、まあ、4000の島っていうね、意味なんですけれども、まあ、あくまでもこうエリアの名前なので、ちゃんと島の名前をね、指定しないといけません。で、今回僕が行くのはドーンデッド島というところです。まあ、メインとなるのはドーンデッド島とドーンコーン島ですね。この2つがこうシーパンドンを観光する上ではね、まあほぼみんなが行くような島となります。っていうか、まあシーパンドンといえばほぼその2つの島だけですね。まあ、他にもね、多分こう探せば他の島でもこう行けたりとか、まあ、なんか宿泊施設とかあるかもしれないんですけれども、シーパンドに行くって言ったら基本的にはそのドーンデッド島とドーンコーン島の2つになります。これは宿でパクセイからシーパンドへ移動するね、その交通手段を予約した時にもらったバウチャーです。このなんか若干雑な感じがね、すごいいいですよね。なんか最初すごい空いてたんですけれども、だんだんね、人が増えてきましたね。これはみんなどこに行くんですかね。結構旅行客も多いですけど、なんか地元の方っぽい人たちも、います。半々ぐらいかな。ちなみにですね、パクセイからシーパンドへ行くときに途中乗り換える場所があります。町の名前は中サーンっていうところです。で、まずね、パクセイから車で中サーンっていうところまで行って、まあ、そこからね、船でシーパンドンのね、方へ向かいます。で、パクセイから中サーンまでは車で4時間ぐらい。で、中サーンから、まあ、シーパンドン、僕が今回行くドーンデッド島までは、まあ、大体20分ぐらいですね。しばらくしたらですね、また車が止まりました。これなんでね、止まったのかなと思ったんですけど、待ってたらまたね、人が乗ってきました。まだ乗るんかいって感じですけどね。はい、今、午前9時35分です。出発して約2時間が経過しました。まあ、ちょうど折り返し地点かな。まあ中山まで4時間って言われてるんで、あと2時間ぐらいで着くものと思われます。ここでしばらく休憩してます。9時40分ぐらい着いて、今10分経ったんですけど、まだ進む様子はないです。つうか暑い。まあ、こんな感じでね、この休憩所では、まあ、飲み物だったり軽い食べ物だったり、まあ、その他日用品みたいなものを何でも売っております。まあ、何でもっつってもそんな品揃えがめちゃくちゃあるってわけではないんですけども、まあ最低限一応、まあ、なんだかんだ手に入るといった感じですかね。はい、無事出発しました。まあ、休憩はね、15分ぐらい、20分ぐらいかな。9時40分ぐらいに着いて、今ね、9時55分なので、まあ、大体15分ぐらい休憩したかなといった感じです。今、10時35分です。予定ではね、あと1時間半ぐらいでね、中山に着くはずです。まあ、予定は未定ということでね、まあ、結構遅れるかもしれないし、予定よりも早く着くかもしれないし、そこら辺はよく分かりません。
にしてもめちゃくちゃ景色いいですね。このなんか自然な感じがね、僕はすごい好きです。この雰囲気はね、なんか東南アジアっていう感じしますよね。なんかすごい道が荒れ出しましたね。ここはもう舗装されてませんね。なのですごいゆっくり、車が進んでいます。なかなかえげつないとこ通るんですね。多分雨でこう道がえぐれてたんでしょうね、おそらくそうだと思います。ここもすごい道が荒れてますね。やっぱり濡れてるんで、雨でね、地面が削られちゃったんですかね。お、なんか反対側から来たバイクもすごいゆっくり走ってますね。はい、無事にね、中サーンに着きました。まあいいな、これね、走ってるの中サーンっていうね、町なんですけれども、あ、ここかな。あ、曲がった。多分ここに止まるんじゃないかな。多分これから船に乗ると思います。あっちなんですよ。どうすんだろうな、これから全然わからないです。とりあえずこれから船に乗るはずなんですけどね。これが中サーンっていう町だそうです。にしても喉から、今船を待ってます。いや、なんか話聞いたら船着き場まで自分で移動するらしいです。早く言えよとか思っちゃったんですけどね。というわけで、とりあえず歩いて移動します。ちなみに今時刻は11時半ですね。まあ、7時半過ぎに出発したんで、あ、もう4時間も経ってる。意外と時間かかりますね。これかな。なんか書いてるな。40メートルのこっちか。にしてもめっちゃ景色綺麗だな。ここで、船のチケットを買います。ただ僕はですね、こう船のチケット込みの値段 のチケットを持ってるので、あのバウチャーを見せただけでね、チケットをもらうことができました。こちらがそのね、船のチケットです。ちなみに普通に自分で買うと1万5000切符で、船片道乗れるそうです。無事に船が出発しました。だいたい20分ぐらいで着くとのことです。
ローンデッドと着きました。ここから、まあね、歩いて予約した宿に向かうことになります。声出してるこの女性の方は地元の方なんですかね。なんかもう普通に船のスタッフみたいな感じで声出ししてなんか指示してます。ああこのタイヤのところにこの船を、くっつけるのかな。でこの船をまたいで陸地に行く感じになるんですかね。あ、エンジン止まった。あ、前に進んで直接船を港にくっつける感じですね。はい、無事シーパンドンのドーンデッド島に着きました。ここが多分ね、あのメインストリート的なねところになると思うんですけれども、はい、これからね、あの自分が予約した宿に行きたいと思います。今ドーンデッド島に着いて、今自分が予約したゲストハウスに向かって歩いてます。なんか船着き場から700メートルぐらいって聞いてるんで、暑い。とりあえず歩いてます。あっつ、てかのどか場所ですね。ニワトリが、でもニワトリてか合ってんのかな。ここすげえな、いい感じの雰囲気ですね。なんか来たしぶしぶか。本日予約した宿に着きました。なんかチャンパメコンロッジっていうホテルなんですけど、やべえめっちゃ景色いい。ここここはレストランですかね。とりあえず今からチェックインします。今僕が泊まってる、ホテルの部屋の前にいます。なんかハンモックがかかってて、一応僕の部屋はダブルベッド一つあるんですけど、まあそういう意味なのか、僕の部屋の前にハンモックが二つあります。こんな感じですかね。でここバンガローなので、すぐ横はメコン川が流れてます。いやマジ控えめに行って最高です。とりあえず今日はまあ学生から移動なんだかんだ5時間ぐらいかかりましたね。いやもうこのホテル着いた時もめっちゃ腹減ってたんで、とりあえず飯食ってアイスレモンティー飲んで、で今ここで休憩してます。いやーというわけで、最後まで動画見てくださってありがとうございます。いやーマジ最高だわ。